あなた、すごい顔してるけど、何を見たらそうなるの？ちょっと遊びに来ただけ。悪意はない。あのメガネのおっさんも妙な目つきで私を見てたけど、何か誤解があるんじゃない？それとも、あなたたちは人の家に遊びに行くとき、前もって連絡しておくタイプだったりする？なるほど。これが習慣の差ってやつか。パンクロードにも性格ハンターにも、そういう文化や作法はないんだ。よく映画の中で、電気をつけると誰かがソファーに座って主人公を待っていた、みたいなシチュエーションがあるけど、カフカもジンも、そういうのが好きなの。ちなみに、サムは電気をつける暇も与えてくれない。でも、私は違う。主人公が部屋に入る前に挨拶するタイプだから。ほら、あなたには優しいでしょ？安心して。遊びに来るときはちゃんと声をかけるから。あなた、すごい顔してるけど、何を見たらそうなるの？何のこと？あ、私か。ちょっと遊びに来ただけ。悪意はない。あのメガネのおっさんも妙な目つきで私を見てたけど、何か誤解があるんじゃない？それとも、あなたたちは人の家に遊びに行くとき、前もって連絡しておくタイプだったりする？なるほど。これが習慣の差ってやつか。パンクロードにも性格ハンターにも、そういう文化や作法はないんだ。よく映画の中で、電気をつけると誰かがソファーに座って主人公を待っていた、みたいなシチュエーションがあるけど、カフカもジンも、そういうのが好きなの。ちなみに、サムは電気をつける暇も与えてくれない。でも、私は違う。主人公が部屋に入る前に挨拶するタイプだから。ほら、あなたには優しいでしょ？安心して。遊びに来るときはちゃんと声をかけるから。しました。うん？新たな。あなた、すごい顔してるけど、何を見たらそうなるの？何のこと？あ、私か。ちょっと遊びに来ただけ。悪意はない。あのメガネのおっさんも妙な目つきで私を見てたけど、何か誤解があるんじゃない？それとも、あなたたちは人の家に遊びに行くとき、前もって連絡しておくタイプだったりする？なるほど。これが習慣の差ってやつか。パンクロードにも性格ハンターにも、そういう文化や作法はないんだ。よく映画の中で、電気をつけると誰かがソファーに座って主人公を待っていた、みたいなシチュエーションがあるけど、カフカもジンも、そういうのが好きなの。ちなみに、サムは電気をつける暇も与えてくれない。でも、私は違う。主人公が部屋に入る前に挨拶するタイプだから。ほら、あなたには優しいでしょ？安心して。遊びに来るときはちゃんと声をかけるから。